新世紀エヴァンゲリオンタイピング E 計画私はこう見えても教えるときは厳しいのよ覚悟してね。タイピングを早くしようと思ったらタッチタイピングをすることね。指をいつも決められた位置、そう、ホームポジションね。そこに置いてキーボードを見ないで打つの。これが基本よ。キーボードを見ないなんて不安よ。でも打った文字は画面に出るんだし、それを見るようにして打てばそのうちになれるわ。タイピングするときは猫背はダメよ。椅子に深く腰掛けて背筋を伸ばすの。うん、そう、その方が素敵よ。画面が気持ち下に見えるぐらいがいいから、椅子の高さはちゃんと調整してね。クッションとか使うのもいいわよ。
れ様でした。やるじゃない。もう実践でも問題ないんじゃないかしら。ここでは中指も使いましょう。難しくなるわよ。上達したの？でも素敵よ。薬指が増えるけど、あまり考えて打たないことね。失敗を重ねるうちに早くなるわ。最初からパーフェクトなんて無理だもの。Thank you.
とは実践あるのみですね。さあ、全部の指を使って例題を打ってみましょう。なんだって指の練習はこれが最後なんだから。ここまでほとんどミスなしよ。すごいわ。ここはアルファベットの打ち込みね。慣れてくると画面に文字が出たら指が勝手に動いちゃうものよ。あなたもそうなるように頑張って。Oh.
れ様でした。やるじゃない。もう実践でも問題ないんじゃないかしら。数字の練習ね。電気を使わないでも大丈夫になればノートパソコンで有利よ。早いのね。いつの間にこんなに上達したの？でも素敵よ。じゃあ総合練習ね。ここまで来ればもう楽ちんよ。すごい。あとは実践あるのみですね。
字入力って苦手なのよね。小文字とんがいつも遅れちゃうの。キーボードはもともと英語のために作られたのに、それで日本語扱うんだから難しくって当然といえば当然なんだけど、うまくやろうね。違うし、鬱陶しいのよね。上達したの？でも素敵よ。ローマ字入力のおさらいよ。これがちゃんとできたらこのレッスンはおしまいね。
様でした。すごい。あとは実践あるのみですね。